だけどみんなの仕事は自分を売り込むことも仕事だから、名前だけでも覚えて帰ってくださいって世界だよねっていうところからスタートしていくっていうことも大切な仕事だっていうふうに認識してやっていきましょう。27番の村井上司です。よろしくお願いします。29番の工藤葵です。よろしくお願いします。28番の菅原美穂です。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。こんにちは。こんにちは。はい、ベガルタ仙台背番号27番小田井ジョージと、同じくベガルタ仙台29番の工藤葵と、28番フォワードの菅原龍之介です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。29番の工藤葵です。自分は宮城県出身なんで地元に戻ってこれたっていうのがとてもすごく嬉しく思ってます。試合とかもしっかり出て地元を盛り上げられるように頑張りたいと思います。よろしくお願いします。自分たちがサッカーをできているのはその地域の方々のたくさんの支えがあってこそだということを再認識しましたし、まあ、それなりの責任をしっかりと背負って、ピッチでは、自分らしさだったりベガルタ仙台の勝利のために、頑張っていきたいなと、強く感じました。自分は、2人とは違って、まあ、宮城出身ではないんですけど、まあ、今日の活動を通して、まあ、本当にベガルタ仙台っていうクラブが本当に宮城県全体から愛されてるんだなっていうふうに感じれたし、まあ、自分もその中でどんどんこうやっぱり宮城県への愛っていうのは深まってきているので、それをやっぱりピッチで表現できるようにやっぱりもっと努力していい選手になって皆さんに感動を与えられるように頑張りたいと思います。あ、ぼちぼちでしたね。70点ぐらいです。まあ自分らしさもなかなか出せなかったのでちょっと次に生かしたいと思います。もう次に出るためにあえて厳しくここは30点ぐらいで、はい、次は皆さん100点になるように頑張ってください。はい、頑張ります。お疲れ様でした。ありがとうございました。せーの、ソチオマガジン。